青山恵子と申します。歌を歌っています。卒業おめでとうですね。本当に卒業式も、私の卒業式を振り返るとかなり昔ですけど、小学校泣きながら校庭を出てった時の思い出、そして中学校はちょっと恥ずかしくてね、そこまで泣いたりはしませんけれども、でも高校の時は本当に、これからみんなも大学も行ったり、田舎でしたからみんなバラバラになるので本当に寂しかったなっていう気持ちはあります。でもやっぱり一つずつこう卒業をしてって、本当に社会に出ていくっていう希望も持っていたし、はい、みんなで本当にこれから大いに羽ばたいてほしいかなと思います。ということで、翼をくださいのちょこっとね、みんなで飛んで羽ばたいて、そして自由に、そして自分の人生を謳歌していただきたいということで、エールの歌として歌わせていただきます。卒業おめでとう。